さきと日本語ポッドキャスト始まるよ。こんにちは、さきです。今日は海外で現地の人と仲良くなるにはについて話をしたいと思います。これをね、聞いてくれている人の中には日本にいつか外国人として住みたいと思っている、または住んでいる人とか、日本以外のね、外国の地に住んでいる人もいるかと思います。私もね、日本人として今アメリカに住んで約9年になるんですね。9年海外にやっぱり住んでいると、いろんな葛藤がありました。特に人間関係ですね。例えば、日本人の友達はできるんだけど、現地のね、アメリカの友達ができないとか、挨拶できるような人っていうのはいるんだけど、心からいろんなことを語り合えるような友人はできないんじゃないかなって不安になったりとか、こういった悩みがありました。で、同じような悩みを抱えて今ね、海外で生活している人っていうのもいると思いますし、やっぱりそれがね、あまりに辛くて、自分の生まれ育った国にね、帰国するっていう人もいるっていうのもやっぱり聞きます。で、本当に私もその気持ちがわかるんですね。私も24歳の時にアメリカに来て、アメリカ留学をしていた学生とかでもない、日本で普通に育った英語が好きな女の子だったので、結婚して移住をすることになった時には、本当に周りに夫以外の家族もいないし、友人もいないしっていうアメリカ生活のスタートでした。海外の生活に馴染めないし、海外の現地の人とどう接していけばいいかわからないっていった悩みは、そういったね、私の状況からも心から本当にわかるんですね。でも、本当にありがたいことに、9年アメリカに住んで、いろいろ経験していくうちに、アメリカ人、そして日本人ともに素晴らしい現地のね、友人関係を築くことができました。なので、今日は私の経験からになりますが、素晴らしい友人関係を海外で、さらに、現地の人と築く上で大切だったなと、思うことを皆さんにね、3つシェアしたいなと思います。1つ目は、知らない場所に行くことを恐れないということです。これは危険な場所に行くことを恐れないでいいということでは当然ありません。危険な場所じゃないかなと思うところには絶対これからも行かないでください。私が言う知らない場所というのは知らない場所だけど安全だろうという場所です。例えば誘われたお誕生日会などのパーティー、参加してみたいなと思ったイベントや集まりなどですね。海外の地でいい人間関係を築きたい
友達を作りたいと思っていても、自分がずっと家の中にいるようでは、まず人と出会えませんよね。人と出会ったところで、みんなともちろんね、友人になれるわけじゃないですけど、人と出会わないと友人はできませんよね。ついつい海外だとうまく自分は言葉を喋れないし、私は外国人だから相手にされないだろうなとかって自分で勝手に思い込んで人と出会うような場っていうのを避けがちになりがちだったりすると思うんですよ。日本人だったら、日本人だけのね、集まりにだけ行くみたいな。だってそっちの方が、怖くないし、ね、考えただけでも心地がいいじゃないですか。やっぱり人ってコンフォートゾーンが好きだと思うんですね。で、そこを抜け出すことに対して抵抗感が出てくるし、恐怖があったりする。でも、やっぱり現地の友達を作っていくってなったら、現地の人が集まる場所に自分からまず飛び込んでみる。で、そこで友達がいきなりできなくっても、行くことで、そういうね、知らない場に行くことに対して、恐怖もなくなってくるし、ね、こんなもんか、みたいな風に思えたりもするし、そこで学べたことがあったら、次の機会にその学びを活かせるわけですよね。だから、やっぱり自分からコンフォートゾーンを出て踏み出していくっていうことが大事だなって私は学んだんですね。で、一回、どこかに行って、やっぱり慣れないなっていう場所でも、そこで、もう、慣れないし、あんま楽しくないし、やっぱいいやってならずに、生き続けるっていうのも大事なんだなって学んだんですね。やっぱり人って最初に自分が人の様子を見るように、人もやっぱり自分の様子を見てるわけですよね。この人はどういう人なんだろうっていう感じで。だから、どうしても最初とか最初らへんっていうのは、様子を見ながらお互いに話す。その中で、この人と話しやすいな、話が合うなとかって、何回か会って会話を重ねていく中でわかることじゃないですか。だから、どっかの集まりに一回行って、誰とも楽しく話せなかったな、みたいなことになっても、自分が相手を見てるように、相手も私を様子見してるんだから、そんなもんだよねって思って、特に自分がね、興味のある集まり、そこがね、興味のある集まりなんだったら、やっぱりしばらくそこに生き続けてみるっていうのは大事だと思います。で、その場でね、コンフォートゾーンを飛び出して発言してみたり、人と話してみたりとかってする中で、自分と会う人とは話が続いていくし、より多くのことを話せるようにね、なったりするし、なので私がここで言いたいのは、まずはコンフォートゾーンにとどまらずに、自分から
コンフォートゾーンを抜け出して人と会う。そして人との関係っていうのには時間を要するわけだから、最初の体験が良くなかったとしても何回かトライし続ける。そのスタンスが大事だなって、私は思います。二つ目に、現地の人といい関係をね、築いていく上で大事なことだと思うのは、自分からタイミングを見て話しかけるっていうことです。で、この話しかけるっていうのは、例えば全然知らない人にいきなりあなたの名前何ですか？趣味は何ですか？みたいな風に聞くのではなくって、あくまでタイミングを見て話すんですね。例えば、私は子供が2人いて、公園によく連れて行くんですけど、子供が全然知らない子供と鬼ごっことか砂場遊びとかをしだすんですね。で、その時にその遊んでる子供の親に、子供たちすごい楽しそうに遊んでるねって話しかけたら、相手が本当に楽しそうだよねって。で、私が、あなたの子供はところで何歳なの？うちの子は5歳で、妹が2歳なんだけど、とかって、そういうふうに話が進展していくんですね。他にも、例えば、どっかの会場に集まっていて、すごく綺麗なデコレーションがされていたとしたら、それを見ながら、ここのデコレーションめっちゃ綺麗だね。ここに来たことある？みたいな感じで、ね、話しかけて、そう、じゃあ来たことないよとかってこう話が進んでいくじゃないですか。だからなんて言えばいいのかな。なんか、独り言のシェアみたいなところから会話をスタートするのはいいなって思います。相手もいきなり知らない人にたくさん質問されたら、何ってなるじゃないですか。でも、なんか子供たち楽しそうに遊んでるねとか、ここのデコレーションすっごい綺麗じゃないみたいな感じだと、プレッシャーないですよね。で、そこから話も広げていくことができますよね。なので、そういうね、会話のスタートっていうのを、誰かが自分にしてくれるのを待つのではなくて、勇気がいるけど、やっぱり自分からしていくことで会話が始まって、ね、話す中で会う人とはね、こう、どんどん話が進んでいくだろうし、とにかく誰かが自分に関心を持ってくれて、誰かが自分に話しかけてくれるって思わずに、自分が会話をスタートさせるっていうスタンスでいる方が、人と話す機会は確実に増えると思います。私は特にこれを子供をね、連れて公園でたくさんしました。公園って誰とも話さず子供を連れてね、行っていても結構暇なんですよ。公園に行って誰かとお話しできる方が子供を見ている母としても楽しい時間を過ごせるわけですよね。で、本当に自分自身さっき言ったようなスタンスでいることで素晴らしい友人ができました。全く知らない人とそこで出会って話を始めて、今もね、いい友人関係を築けているので、私はぜひそういうあり方を
現地でね、友達を作りたいって思ってる人には、おすすめしたいなって思います。現地の人と仲良くなる上で大切だと思うこと。3つ目は、人が話しかけやすい状態に自分自身があるっていうことです。皆さんの中にも、この人話しかけにくいなっていう人いると思うんですね。私が話しかけにくいなって思う人は、怖そうだったり、機嫌が悪そうだったり、しかめっ面で冷たそうな人、全然笑わない人、こんな感じですかね。で、ここで考えたいのが、人に対しては、こういう人話しかけにくいなっていうのが、なんとなくあるんだけど、じゃあ自分は普段そんな人になっていないかっていうことですよね。結構生活範囲内って限られるじゃないですか。だからどこかで出会った人とまた違う場所で偶然出会うことって案外あると思うんですよ。私はもうなんかしょっちゅうあります。そう。で、その時に私の普段の状態がさっき言った話しかけづらい人みたいな感じだったら、偶然ね、私に会った人も、この前会ったよねとか、また会ったねとかって声かけづらいですよね。そうなると、せっかくどこかで出会った人との関係も、進展していかないわけですよね。あと、外国語をね、話すことに慣れていない時って、やっぱり自分のスピーキングに自信を持てなかったり、現地の人と話す時にドキドキしちゃったりすると思うんですよ。で、話しながら、なんか私のスピーキングやばいな、下手だな、一緒に話してる人ごめんみたいな気持ちになったりする人もいると思うんですね。私も未だにこういう気持ちになる時があります。でも、そこで考えたいのが、自分にとっては自分のスピーキングに自信がなくって、ドキドキと自信なさそうに話している感じだけど、話している相手からしたら、毎回この人、自分と話すときにドキドキした感じで自信なさそうに話すなって感じだったら、話している相手からすると、話をやっぱり続けにくくないですか？だって自分と話してる間すごいドキドキしてるし、なんかすごい自信なさそうな感じだし、みたいな。そう。私も外国人だから、こう自分のね、スピーキングに自信が持てない、緊張するっていうのはすごいわかるんですけど、それでもやっぱりその感じを出さずに話すっていうのは大事だなって思います。自分と話す相手のことを考えたらね。で、現地の人と話すときに緊張しちゃうのって、なんか間違って失礼な言い回しとか言い方をしちゃったらどうしようとかっていう思いがあったりするからだと思うんですよ。自分はもちろん失礼なことを言いたくないんだけど、言語力不足で
相手にね、失礼なことを言っちゃったらどうしようって、なんかそれが気がかりでドキドキして、なんか自信なさそうに話すことになるっていうのがあると思うんですね。でも、もうそうなっちゃうぐらいだったら、もう最初にね、相手に私のスピーキングちょっとやばいから、なんか変な言い方しちゃったらごめんねって言っておくとか、私まだスピーキングは勉強中だから、もし変なことを言ったら教えてねとか、そういうふうに、言っておくことで、相手にね、自分はあなたに失礼を働きたくないって思ってるんだよっていうのを伝えられて、ね、リラックスして話すことができるだろうし、ね、相手もね、そこを、ちゃんと理解して、話をしてくれると思うんですね。そう。なんで、やっぱり自分が相手を見て話すように、相手もやっぱり自分のことを見ているので、相手にとっても話しかけやすい、話しやすい自分でいるかなって振り返るのは結構大事だと思います。はい。こんな感じで私が海外に住む中で現地の、ね、人といい、友人関係、人間関係を築いていく上でこれが大切だったなって、思うことを3つ今日はシェアさせてもらいました。1つ目はコンフォートゾーンから抜け出して知らない場所にも行くっていうこと。2つ目はタイミングを見て自分から会話をスタートするっていうこと。3つ目は話しかけやすい自分でいるっていうことですね。この3つっておそらく海外で現地の人と仲良くなるためだけじゃなくって、どこにいたとしてもいい関係を築いていく上で大切なことなんじゃないかなと、私は思っています。よかったら皆さんのね、生活の中での参考になったら嬉しいです。それではまたチャンネルでお会いしましょう。バイバイ。